はい、こんにちは、ブルーホスです。本日もね、バイオハザード4 The Earth Order をやっていきましょう。前回でね、サドラーを、ぶちのめしまして、なんとかクリアすることができました。ということでね、今回からはエイダ編ですね。で、レオンが活躍するその裏で、エイダが一体どういうことをやって、レオンを、ね、サポートをしていたのかというお話になります。一旦ちょっとここ黙っておきますね。I can't let anyone figure that out. Of course, hiding in the shadows isn't my style. I'll have to reveal myself to him and offer advice once in a while.So I see you've managed to arrive at the village on time. Yes, but nobody remembered to roll out my red carpet. The villagers there are all being controlled. They automatically attack any intruders. Ring the church bell. That should quiet them down for a while. Sounds like they're good, obedient boys and girls. Unfortunately, time is not a luxury we have. Gather as much information as you can about the parasites and finish off this little tour.さあ、ということでね、教会の鐘を鳴らせやっていきましょう。はい、うまくいくかな。久々にやるしな。あとアイテムがね、意外とね、なんだっけ、最初の頃の方がやっぱね、つまずく可能性が高かったりするんですよね、こういうのって、うん。あとすごい操作しない。あとなんかさ、ムービーの画像めちゃくちゃ荒くなかった。うん、すごい、それが気になった。レオン編の時とかはそんなこと全然なかったね。とりあえずちょっと回収できるアイテムは全部回収しときましょう。ちょっと待って、なんかいる。危ない危ない危ない。まあ、平和主義ということで、極力不要な殺傷はあまりしないでおきましょう。OK。ね。ただ、ハゲは蹴る。クリティカルヒート。おちょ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 、こういうさ、いらないダメージがさ、嫌いなんですよ、ほんと。どうしよっかな。どこに逃げるが正解。でも、レオンが今ね、どこで何してるかっていうのが分かんないんだよね。うん。あれ、ちょっと待って。おちょちょっと、危ね、危ね。いつの間に近づいて。壁に引っかかった。かわいそう。まあ、こんだけ敵がいる中で普通にあれだよね、やるのっていうのはなかなか難しいので、ナイフ戦闘ね、難しいから、ちょっと霧がうまく入らないっていうのはちょっと腹立つよね、うん。あ、なんかこっちにアイテム、スピンなのか。でここなんかね、誰かに塞がれてるわとか、なんかそんな言葉が出てね、入れなかったりするんで。あ、ちょっと待って。あれさ、めっちゃレオン追いかけてるんじゃない、あれ。ちょ。ヘイ。じゃあ飛び越えて。家の中でも、やばい。レオン、頼む。おっぱいを揉みしないでくれ。その感度によって私は復活する。バイオシックスではね、さりげなくね、おっぱいをね、きちんとね、もみもみしてるレオンがいるからね。
これ後ろから来てないよね、大丈夫だよ。後ろが来てたら終わりなんだけど。ちょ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 、おっさんおっさんおっさん、ほい、けい。レオンもさ、エイダもさ、割と毒舌だよね。ここに入っても特になんかシーンになるあれではないの。まだ入ってなかったのか。じゃあレオンどこ？あこあ、一応お肌気にしてるんだ、エイダさん。なんだっけ、あの、そうそう、ショットガンの弾は取っちゃうのねって今思った、シンプルに。うん、それはいいんかいっていうね。でなんかあれ、まだ来ないのかな。あのコケコッコテキンさんがさ、屋根の上でアバアバしてるのがあるんだ。やばいよやばいよ、ちょっとあの見切り発車で普通に行っちゃった。ああ、なるほどね、なるほどね。ここでこれさ、チェーンソーが出てくるけど、このチェーンソーさんはあれ、ああ普通に、であそこでレオンがペチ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 やってるっていうことか。なんかあれだよね、普通にこんだけエイダ自由に歩き回ってたとしたら、なんかレオンにエイダとかって言われそうな気もするんだけど、そんなことはないっていうね。どうしよっかな、まあ、早めにでもこれ回復しときたいよね。次食らってもなんとか生きていけんのかな。未だにね、あのどういう攻撃を受けたらどのくらいのメーターが減るのかっていうのね、あんまり把握ができてないっていうね。うん、なんかよく攻略サイトなんかにさ、あの何発打ち、あの初期のハンドガン脳改造でサドラーに打ち込んだら何ダメージみたいな、そういうのがあったりするんですけど、逆に言っても自分がどのくらいダメージ受けたらダメなのかっていうのはあんまりよく分かってない。まあそんなの計算し始めたらね、やっぱ楽しくなくなっちゃうからね。このダメージをこれだけ受けるんやったらまだ大丈夫とかさ、これだけのダメージを与えたらこんだけいけるとかさ、そういうのやっぱなんかちょっともったいないもんね。よっしゃ、じゃあ、敵は無視してこのまま中入っていきましょう。だってこれ全部倒せないよね、多分無限脇だよね。しかも初期で無限脇ってきついもんね。はい、おはようございます。もう久々だからさ、ここに出てくるっていうのをさ、しかも一発目でお前かよ。卵をよこせ、卵をよこせ。白だったら、OK、何が買える、何売ってる、リスト更新、そりゃそうだな、ね、トレードの青い炎はないが、あ、アサッシュケース、早速か、どうしようかな。でもなんかいずれね、必要になってくると思うんだよな。ちょっとまだでもここじゃ買えないしな。さすがにスピネル2個売ったとてやだもんな。まあちょっと善と多難な旅になりそうですけど、うん、まあぼちぼちやっていきましょうよね。うん、なんか最近さ、あのなんだっけ、ドラゴン桜また読んでるっていう話を前したことがあるかもしれないですけど、なんかドラゴン桜とか読んでるとさ、矢島祐介の方のさ、親御さんの話とかも出てきたらさ、なんかこれ俺も気をつけなきゃいけないなとかってめっちゃ思うことがよくあるんですよね。何かっていうとさ、親ってその子供のことすごい大好きだし愛してるし、でそれと同時にやっぱ心配事っていうのも当然あるんですよね。ちゃんとあの食べるだろうかとか、あの勉強するだろうかとかっていろいろとこう心配をすることとかっていうのが、心配事とかっていうのがどうしてもね、ってビビったー、焦ったー、来てたのか、気づかんかった、ちょっと待って、そうっていうのがあるんですよね。うん、で、あのまあそれもで親の気持ちとしては分かる。僕もその親だし、すごい心配はあるんだけど、でもね結局いった、キックペイ。そう、親としてやっぱりねできることってまあまあ限られてるんですよね。うん、でそのなんだっけ、誰の本だったかちょっと忘れたけど、子供たちのためにできる、じゃあ、なんタイトルなの、子供たちのためにできる親のなんちゃらかんちゃらだったかな、なんかそんなタイトルだったかちょっと忘れちゃったんだけど、もう結局できることってほぼないんですよね。で結局できるのって子
子供のことを信じてあげることくらいなんで、あるいは子供がこれやりたいってなった時にその環境をちゃんと与えることができるかっていう、まあそのくらいだったりするんですよ。うん。で、親よくさ、なんかさ、子供のことが心配でうんぬんかんぬんとかっていうのでさ、なんかあれやこれやとかさ、なんかモンスターペアレントみたいなのが出てさ、なんか子供がなんかちょっと喧嘩したらさ相手が悪いんだとかさ、なんかそういう話とか出たりするけど、あれって結局親が心配するふりして、心配してなんか子供のためにいろいろ手尽くして、ああやってこうやってっていう、子供のためじゃなくてそうしている自分に満足するっていうことを覚えたいからやってるだけなんですよね。だから自己満なんですよね結局ね、あれっていうのは。だって本当だったら子供がいろいろと手を自分でなんかこうね道を切り開いてとかさ、学習したりとかさ、なんか成長したりとかっていうその姿を見て喜ぶべきなのに、なんかそのいろいろ自分が手を尽くしてなんだかんだやってあげてるっていうことの方が、そのなんか子供のためにいろいろやってあげてる自分っていうのに酔いしれたいからやっちゃってるっていうのが結構ね多いんじゃないかなって思うんですよね。うん、だから子供のことを心配するなみたいなことを、なんだっけ、ドラゴン桜の中では言われたりとかしてたんですけど、まさにその通りだね。だって受験ってさ、心配うんぬん、確かにさ、落ちたらどうしようとかってそっちのさマイナスの要素どうしても考えてしまうけどさ、普通だったらさ合格するためにサポートしましょうっていうのがさ当たり前の話で、で合格するためにどうしたらいいかって言ったら特別なことやっちゃダメなんですよね。うん、特別なことされると逆にね、子供がね、あ、なんかお父さんのために合格しなきゃとかさ、お母さんのために合格しなきゃとかっていう謎のプレッシャーをかけてしまうことになるから、それは絶対よろしくないので、どっちかっていうといつも通り過ごしてあげる、まあ、無関心ってわけじゃなくって、いつも通りご飯を作ってあげるとか、いつも通り遊んであげるとかね、そういうところだと思うんですよ。だからそこが出過ぎてしまうと、まあ残念ながらね、逆に過干渉になって子供の方が、いや親父うぜえとかおかん邪魔とかっていう風になってしまうので、そこはやっぱ気をつけなきゃいけないのかな。だからなんだろうな、なんかさ、子育てっていうかさ、少子化になってるじゃないですか。だから一世帯あたりのさ生まれる子供の数とかっていうのも減ってきてて、で一人っ子とかも増えてきてるわけさ。一人っ子ってなってくると、まず全ての愛情がその子に注がれていくわけだから、どうしてもやっぱりね、偏愛って言ったら変、おかしいのかもしれないけど、やっぱり子供のことをね、どうしてもなんとかしてあげたいみたいな風に思う親御さんっていうのはもう増えてくる。これはまあわかる、気持ちとしてはすごいわかる。ただやっぱりね、それとその関わり方っていうのはやっぱりね、分ける必要はないけど考えなきゃいけないね、深くね、と思いますけどね。だから一人しかいないから、その愛情めちゃくちゃ注いであげたいっていう気持ちもすごく分かるけど、その愛情の注ぎ方を間違って、その自己満足のために子供のことをめでてるっていう親がまあ増えてきてるんじゃないかなっていう、まあ、そんなね感じがしますけどね。気をつけよう俺も。よくね、嫁にね、娘ちゃんの前での言葉遣い気をつけてって言われて、あ、了解です。もうそれはその気持ちはすごいわかる。前回のサドラー戦の時にね、僕めちゃくちゃ柄悪かったんで、そこはね気をつけなきゃいけないなっていう自己反省があるんですけど、うん、で、あとね、まあこれはちょっと次回お話ししようかな。こういうのどうかなって思う育て方とかもあるんですけどね。まあ、ちょっとここから今修羅場なのでね、ちょっとなんとかぶちのめしておきたいところなんですが、まあ、ここでまあショットガン使うのはありなんじゃないかな。で、地味にこの取り巻き連中がいるのと少し、あれちょっとちょっと待ってね、ちょっと待って、ね、あぶれ。OK。すごい今ね、緊張してます。あ、終わった。間に合う。ですよねー。やっちまったわー。早速。
まあちょっとね、ここから先をやろうと思うとまたちょっとパートが長くなる可能性が高いので、一旦ちょっとこいつをぶちのめしたところで、安全確保したところで区切りたいと思います。すいません、やっちゃった、まあ、ということでね、本パートこの辺で以上とさせていただきたいと思います。また雑談を気に来ていただけたら嬉しいです。チャンネル登録ボタンとグッドボタンもぜひよろしくお願いします。ということでね、本日も最後までご視聴ありがとうございました。また次回お会いしましょう。バイバイ。